士官学院7組、新顔が増えたようだな。だが、早くもリタイアか。あの島に不用意に乗り込もうとするとはな。東からの風か。
よし、いいぜ、俺の番だな。行きます。あれ、左の方に何かあるみたい。何かの遺構みたいだが。洞窟まであるのか。教官、私怖いです。はい、そこ離れる。お宝発見。お疲れ様です、リンさん。新たな師匠発見ですね。確かに、これより解読に入ります。ではしばしお待ちください。もう終わりか。
先行します。危険な場所があればお伝えしますので。残り半分です。どうか気をつけて。またも共鳴したか。また会ったの、リーン・シュバルツ。今のは場の記憶に共鳴しただけじゃろう。どうも主はその手の記憶と相性がいいみたいじゃからな。内戦の時、精霊窟でドライケルスの記憶を見たように。わらわは何でも知っていると言いたいところじゃが、あいにく遠見ではなく単に人づてで聞いただけでな。言っておくが、その気になれば可能じゃぞ。遠見や影飛ばしは別にビータの専売特許でもないしな。とっと口を滑らせたか。ま、今の原始はせいぜい覚えておくがよい。それよりも、うせもの探しじゃが、彼女たちからの預かり物が、すぐ近くで役に立つはずじゃ。それではの、行きがけの太刀に、今回は少しもらっていくぞ。またね。Thank you.
そうな敵、厄介ね。強敵です。皆さんご注意を。現時点をもって非常事態が発生したと判断する。君たちは宿泊小屋に待機、演習地方面への連絡を頼む。おい、そいつはお一人で行くつもりみたいですね。はあ、すまない。だが今回は今までと状況が違う。この先はあのミリアムが自力で帰還できないほどの何かが待ち受けている。今回ばかりは。冗談じゃありません。だからこそでしょ。こういう時に私たちをうまく使えなくて何が七組教官ですか。昨日の夜ならいざ知らず、今のあなたが冷静だとは思えません。未知の領域に一人で踏み込む危険はあなたが一番分かっているはずでしょう。教官の霊の力も奥の手、そうそう多用できないのでしょ。救出確率を上げるためにもサポートはどう考えても必要では。
私は別にミリアムさんのことを姉妹とは思っていません。でもそれでもどうしても放っておけないんです。教官のことを、あの能天気でお姉さんぶって、でも私とよく似たあの人のことを。ハル、そうか。てめえに何を言われるまでもなく、こっちは腹をくくってんだっつうの。だが決めるのはあんただ。切り捨てるならとっとと言えや。ふう、完全に頭に血が上っていたな。やっぱり俺もまだまだだな。教官としても一人の人間としても。命令を訂正する。総員、最高レベルの戦闘準備を。念のために演習地に連絡し、バリマールを呼んだら突入しよう。それでいいんだよ。よし、早速準備を整えよう。もしもし、リン君？トア先輩、至急各方面に連絡してほしいことが。リーン、そして7組の教え子たちよ。